2018明治安田生命 J1 リーグ第11節です。連戦の中ゴールデンウィークに入りました、まあ、この後その連戦も後半戦に入っていくわけですが、まあ、すでに十分に過酷な日程を各チーム消化しています。今日は浦和レッズと湘南ベルマーレの一戦です。今日が400試合目の西川がゴールを守って、マウリシオセンター、フルス対決遠藤右、代表候補牧野左の3センターバック、予想では山田直樹は阿部と中盤の下がり目に入ります。左菊池大輔、右橋岡、興梠の後ろに武藤と柏木、3-4-2-1のフォーメーションです。湘南はゴールキーパーが秋元です。長監督も3センターバックをベースにしています。山根右、センターにルーキーの坂、左2年目の杉岡、秋のアンカー右ミキッチ、左高橋、菊池石川のツーシャドウで、ステバノビッチ、イ・ジョンヒョプのツートップという予想布陣です。下がった武藤のヘディング、まあ、できればこの時間帯こういう時に点が取りたいですよね。山田直樹のスルーパス、興梠慎三が粘る、山田がいた、山田直樹ナイスキーパー。山田に決定機、いや決定的ですね。山田が出して興梠が収めて、山田が最後仕上げに出てきました。あ、でもこの背後へのボール、まあ、抜け出しもこれ興梠選手の、ね、タイミングも非常に良かったんですけど、こう周りを使うっていうのは本当にうまいですよね。破った、ミキッチで破った、もうマイナス取りだ、チャンス来た、石川決まった、石川が最後仕留めました。湘南ミキッチから崩した、さすがですね。岡本出場停止、代わりに出てきたミキッチで崩しました。もう持ち味を完全にもね出しましたよね。出したのは山根だったですかね、はい、いいボールが出ました。背後を取ってからね、ニアにいいジョンヒョプが釣って2列目の石川が入ってきました。蹴るのは柏木陽介、ヘディングシュート、マウリシオ高いボールにした、キーパーダウト、当たらない、ナバウト、ちょっと秋元出て触れませんでしたので、湘南、ね、ヒヤッとしましたが、最初マウリシオ、その後また柏木からいやらしいボールが入りました。そうですね、はい、本当にゴールキーパーが出れるか出れないかっていうね、ギリギリのところですね、はい、ピクシーもああいうボールよく蹴ったんですよね。近づいた松田がいて、石川が前、秋野はここ振らないで横、追い越しをかける杉岡、高橋らしいクロスに高山が飛び込んだ、右足狙った、わずかに外、最後は石川、いや高山選手のねいいとこ出ましたけどね、はい、長い距離系を走ってダイオガナルにゴール前に入っていくってね。下がって生アウト、長澤が入ってきた、柏木スルーパス抜けたチャンス、興梠慎三が生アウト、興梠ポコッと行く、コーナーキックです。柏木が懐をついて興梠生アウト、いやでもやっぱり距離感が近いとやっぱ彼らの良さって非常に出てきますよね。阿部勇樹、この遠藤に早めに間合いを詰めた菊池ですが、戻って遠藤のパス、ナバウトのシュートだ、猛攻が続きます浦和、本当に猛攻ですね。やっぱりバイタルエリアに入っていくうまさっていうのもありますし、
ドリブルとかワンタッチ、まあ、いろんなアイデアがね裏はありますからね。はい、武藤、武藤の折り返し、ヘディングシュート、攻撃、しかしスペースないのによくヘディングをねして枠に枠を捉えますよね。今時計を見ました山本主審、もう1回ゴール、あ、ここでゲーム終了の笛が鳴りました。湘南21年ぶり浦和撃破、97年7月19日以来浦和に勝ちました。0対1、殊勲の決勝ゴール石川、湘南今季初の連勝。一方ホーム浦和、オリベーラ監督就任連敗、このゲームも0対1、浦和はこの2試合ノーゴール1失点の連敗。